昔の日本人がくしゃみをどう思ってたか知ってる？なんと平安時代はくしゃみ一発で魂が抜けるってガチで信じられてたんだよ。だから貴族たちは誰かがくしゃみすると大慌てでクワバラクワバラけ呪文を唱えて魂を戻そうとしてたんだ。これをサボると呪われるって本気でビビってたんだから驚きだよね。ところが江戸時代になると一転、今度は誰かに噂されてる証拠やって茶化すネタに変わっちゃったんだ。しかも江戸っ子はくしゃみの回数で運勢占いまでしちゃって、1回なら吉、2回なら凶、3回なら大吉、4回なら風っていう謎ルールで盛り上がってたらしいよ。くしゃみ一つでここまで遊べる人間の想像力、マジですごくない？これからもバシバシ歴史の裏側やありえない真実を出していくから、どんどん登録してね。チャンネル登録もしてな。